ファッション雑誌大人ミューズ、大人ミューズ宝島社が30日東京表参道ヒルズで創刊10周年イベント、大人ミューズ10周年感謝祭イコールハートを開催。スペシャルゲストとして俳優の磯村勇斗が登場し、トークショーを行った。デビュー年が同誌の創刊と同じ2014年ということで招かれた磯村。同期みたいなもんですねと笑いながらアニバーサリーを祝福し、俳優として歩んだ10年を1年ごとに思い切り変わっていった。でも変わったのは環境で、中身はずっと変わらず昔のままですと振り返った。